ことないやろ。皆様こんにちは。講師の角川博明です。歌スク歌唱分析動画第2回ということで、今回もある楽曲を自分の持ち歌にするための角川的5つの極意ということでお送りしたいと思います。さあ、それでは第2回で扱う曲はこちら。中島みゆきさんのファイトです。この楽曲は本当にたくさんの方々がカバーをしております。CM でもよく使われていますし、最近ではカロリーメイトの CM で満島ひかりさんが、カバーをしていましたね。このファイトを皆様の持ち歌にするための角川的5つの極意お伝えしていきたいと思います。まず1つ目、ドラムのキックで心をキックしろ。そして2つ目は自分ごととして掘り下げ客観的に語れ。3つ目、サビ前の間を有効に使え。そして4つ目が、ふ、と、と、に、思いを乗せろ。そして最後は、第三者を応援しながら自分を鼓舞しろ。さあ、この5つのポイントについて、ゆっくりと解説していきたいと思います。私、中卒やからね、仕事を、もらわれへんのやと、書いた、女の子の、手紙、文字は尖りながら震えている。ガキのくせにと頬を打たれ、少年たちの目が年を取る。悔しさを握りしめすぎた拳の中、爪が突き刺さる。私本当は目撃したんです。昨日電車の駅階段で転がり落ちた子供と突き飛ばした女の薄笑い。私驚いてしまって、助けもせず叫びもしなかった。ただ怖くて逃げました。私の敵は私です。ファイト、戦う君の歌を、戦わない奴らが笑うだろう。ファイト、冷たい水の中を震えながら登ってゆけ。さあ、まず1つ目、ドラムのキックで心をキックしろ。これはですね、中島みゆきさんのオリジナルの楽曲ですと、ワンコーラスはほとんどドラムのキック、そしてちょっと一発スネアが入るのと、あとはベースライン、もうほとんどがドンドンガドンドン、このドンの部分がキックなんですけれども、ドラムのね、ここだけで、メロディーラインを歌っていきます。このドラムのキックと歌詞の世界観、これをうまくリンクさせて歌ってあげるのがいいと思います。前半のね、歌詞というのは結構、まあ、懺悔ではないですけれども、何かその人の弱いところだったりとか、人の醜いところみたいなものを言葉にしてあったり文章にしてあったりします。なのでその辺を、心の鼓動とかね、ドキドキしている心臓の音だったりとか、あとは社会に対して気持ちをぶつけている音だったり、ね、あとは頑張れということで応援という意味も込めることができると思います。とにかくこのドラムのキックに何かしらの意味を与えて、そこに歌詞を乗っけて深さを作って歌ってみてください。さあ、それでは2つ目でございます。自分ごととして掘り下げ客観的に語れ。これは A メロの部分のポイントになります。A メロでは3つのエピソードが出てきます。まず1つ目は、女の子が中卒で仕事に就けない。そして2つ目は、ガキのくせにということで頬を叩かれ、悔しさをにじませる少年の話。そして3つ目が、駅の階段で子供を突き飛ばした女性を見たんだけれども何もせずに逃げてしまった。この3つのエピソードに関して、客観的に冷静にただ語る、人事として語るだけではなく、じゃあ逆にこの3つのそれぞれのエピソードの主人公として語るだけではなく、ちょうどその合間を取って語ってあげるのが一番いいのではないかと
というのが、今回のポイントになります。で、こちらはですね、歌というよりはまずはセリフとして語ってみるのがいいと思います。まずは自分事として語る。ただ自分事として語り始めて本当に気持ちが入ってしまうと、怒りだったり涙だったりちょっとトゥーマッチな感情が出てきてしまう可能性があります。なので一回それをやったら、今度は客観的にそれを伝えるということを次にやってあげると、自分ごと、自分の中に潜む気持ちと実際にある人、第三者の事実というものの中で揺れ動いて言葉を扱うことができるので、ぜひちょっとやってみてください。さあ、そして3つ目でございます。これはサビ前の間を有効に使えということなんですが、これはですね、ちょうどサビの私の敵は私です、ダダダダダンダンファイトの、このファイトの前のダダダダダンダンというここの間ですね、ここの間をぜひとも有効に使ってみてください。 A メロを歌ったそれまでの気持ちから、今度はサビに向かってですね、少し気持ちを切り替えたりとか、少しその気持ちの角度を変えて歌った方がいいと思われます。この後サビはですね、ファイトということで少し応援する気持ちだったりとかですね、自分を鼓舞するという、自分を応援するということにもなっていきますけれども、 A メロを歌っている時の気持ちとは少し角度が変わってくると思います。それをですね、その間を使ってしっかりと気持ちを深めたり角度を変えたり、そういうことに使ってほしいんです。ぜひともこの短い時間なんですけれども、そこで気持ちを整理してサビへ向かってください。そして4つ目が、フとトに思いを乗せるでございます。これはもちろんファイトのフとトになります。まずフでございます。これはファイトの頭の部分になりますけれども、これ例えば気持ちは乗っかってるんですが、ファイトファイト、最初がですね、ファ、このぬるっと入っていくとどうしても気持ちが乗りにくいんですね。なのでちょっと強すぎるんじゃないかというぐらいのファイトとかですね、ファイトファイト、何でもいいです。自分の思いをフにまず乗っけてください。はい、これがファイトってなってしまうとどうしても弱くなってしまいます。はい、なのでこのファイトのフ、そして今度最後のともですね、しっかりと思いを乗せてあげるというかですね、これファイトになってしまうと誰に向かって言っているのがわからなくなってしまいますので、ぜひともファイト、このトをですね、誰かに向けてしっかり投げてあげてください。ファイトというのはワンコーラスだけではなくて、ツーコーラス目以降も何度も何度も出てくる言葉ですので、すべてのファイトのフとトに思いを乗っけて歌ってみてください。そして最後です。最後は第三者を応援しながら自分を鼓舞しろ。これもポイントですね。これ A メロと同じような形で、やはり誰かに対して応援をするんですが、これも一言でお前ら頑張れよということではなくて、自分に対しても鼓舞するようなスタンスで歌ってあげるのが一番いいと思います。そうすることで、ただ単に頑張れということではない、何かもっともっと深かったり複雑な思いの中で、もしかしたら優しいニュアンスになったりとか、もしかしたらすごく重たいニュアンスになったり、逆にそこを飛び越えてすごく明るいニュアンスになったり、これはもう人それぞれで構わないと思います。そこにこそあなたらしさが出てくると思いますので、ぜひこの第三者そして自分、これを同時に応援し鼓舞する、このスタンスを持って歌ってみてください。はい、ということでファイトを自分の持ち歌にするための格化的5つの極意、こちらを皆様にお伝えしていきました。ファイトという曲はですね、とてもセリフ的で、すごくミュージカル的な要素を持っている曲だなと思います。これは語るように、歌うこともできますので、役者さんとか俳優さんとかセリフが得意だよなんていう方も、すごく歌いやすい曲だったりすると思いますので、ぜひとも今日の5つの極意を頭に入れながら、カラオケだったりとか人前で歌ってみてください。第2回は中島みゆきさんのファイトの歌唱分析でございました。それではまた第3回目でお会いしましょう。バイバーイ。